こちらによ、出します。動画チャンネルシオンです。今日は機械戦隊ゼンカイジャー全開合体デラックス全開をジュラガオンセット。はい、というわけで新しいスーパー戦隊機械戦隊ゼンカイジャーの、ロボが、出ました。はい、はい、見てください。このなんかツートンでかっこいいですね、うん、今日はこちら開けていきましょう。はい、ダーシマ動画チャンネルオリジナルグッズ好評販売中。はい、外箱こんな感じになっております。こんな感じ、こんな感じです。こんな感じ、上もかっこいいよ。そうね、かっこいいですね、うん、はい、後ろにはね、遊び方書いてあります。はい、このセットには全開ジュランと全開ガオンの2体が入っております。はい、この2体を組み合わせることによってこちら全開王ジュラガオンになるわけです。はい、まあ、おそらく今後ね、いろいろな種類が出て、いろんな合体が楽しめるようになるんではないかと思います。それでは開封。オープン。おー、楽しみだね。うん、楽しみ。じゃあ袋から出しましょう。せーの、パッ。はい、できました。はい、こっちがジュランで、こっちがガオン。はい、はい、じゃあまずは一個ずつ見ていきましょう。はい、はい、まずこちらが全開ジュランですね、はい、こんな感じになっております。はい、おー、かっこいいね。はい、はい、こんな感じなんですけれども、一体ずつロボっていうのがまたいいよね、今回の戦隊はね、うん、こんな感じでございます。はい、さあ、そしてこちらが全開ガオーンですね。はい、こんな感じです。こんな感じ。黄色です。はい近くで見るとこんな感じ。はい、かっこいいね、こっちもね。うん、うん、感じになっております。はい、かっこいいね、しおんくん。うん、かっこいい。はい、で、このね、ロボ状態から見てください、うん、このね、動物状態というか、その変形します。はい、こちらもやってみましょう。はい、せーの、パッ。はい、できました。はい、こっちがね、ジュランティラノ、うん、こっちがガオンライオン。はい、はい、こんな感じでね、恐竜状態、ジュランティラノですね、恐竜状態になります。はい、こんな感じです。はい、近くで見るとこんな感じになっております。はい、そしてこちらがガオンライオンですね、はい、こんな感じです。ライオンいいね、うん、ちゃんとライオンっぽさ出てます。はい、はい、こんな感じ、はい、口が開きます。開きます。ジュランティラノも口が開きます。はい、はい、じゃあこの2体合体させて、はい、全開王にしてみましょう。これね、口開くと音鳴るって言うんだけど、鳴らないんだよね。開け閉めじゃないと思うんだけど、ちょっと中途半端なところで絶縁シート抜いちゃったから鳴らないんかな、うん、ちょっとまた後で撮ります。はい、よいしょ、じゃあ合体やりましょう。はい、よいしょ。本当はね、合体音声に合わせて合体で、なったわ。ちょっと待って、ちょっと待って、わからん、わからん。なんかこの音声に合わせて合体できるらしいんだけど、ちょっと待って、まだできませんよ、私たち。え ちょっと待って。顔はどうすんのこれ、顔は。あ、こうか。違う。よいしょ、こうだ、こうです。よし、よし。え、やばい、焦らされています。これでいいのかな。なんか足出てきたけど、これなんか後っぽいな。こっち。ガオンも。俺もやってみた。え
時間なくなっちゃった。時間切れ。いきなりはお二人じゃできないのでね。そうでしょ。もうちょっとのんびりやります。はい。おいいか、おいかオッケーオッケー、こんな感じじゃない？これであと2つ合わせるんじゃないの？うん、こうね。乗った。ここのね、このエンブレムみたいなところをこう、よいしょ、こうですね。最初に上げとくんですね。で、もう一回つけます。で、この顔を最後にパッカーンすればいい。すごっ。その合体したロボのさ、色が顔にちゃんと反映されるんだね、これね、うん、半分半分でダブルみたいだね。うん、すげえ。こんな感じ、多分これで OK。 多分これで OK。 間違ってたらごめんなさい。つけて爪をここにつけて、爪はここにつける。で、剣を武装させる。うん、すごい。はい、できた。はい、完成しました。こちらが前回をジュラガオーンですね。こんな感じになっております。これ大丈夫か？これで。だいこんな感じになって、顔が見えていますね。顔が見えています。はい。こんな感じ。面白い。はい。こんな感じですね。本当になんかあの仮面ライダーダブルみたいな感じで、うん、半分半分でね、うん、2つの属性を備えたみたいな、そんな感じがしますね。うん、うん、キラメイジャーがさ、そこまでこうね、全体合体とかなんかいろんな合体ができる感じじゃなかったから、これ今年楽しそうだな。うん、そういえばキラメイジャー全合体なかったね。うん、でこうやっていろんなところにねジョイントパーツがついてるんで、もうどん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 多分パワーアップさせることがねできると思います。あのこれとか気になる。これなんかつけられそうだ。ここにシュッて ね、なんだろうね。うん、はい、こんな感じになっております。はい、そんなわけで今日はこちらの機械戦隊ゼンカイジャーデラックスゼンカイオーを紹介しました。はい。いや、今年のロボットも面白そうだね。うん、まあ、前作のね、キラメイジャーがかなり王道路線だったんで、まあ、今年はね、かなり大暴れしてくれる戦隊じゃないかなと思います。はい。皆さんも遊んでみてね。そんなわけで今日も最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、コメントもお願いします。おすすめの動画も見てね。そんなわけで今日はこの辺でバイバイ。ダースマ公式 LINE ができたよ。僕たちの友達になろう。